はい、皆さんこんばんは。本日はですね、こちら WE のスカ L、ちょっとこちらのですね動作がですねちょっと不穏な動きをし始めました。というのはですね、このインナーバレルがですね、この通りですね、動いてしまうんですね。なのでピストンと一緒にですね、こちら手前側って言った方がいいですかね、そっちに動いてしまうという現象が起きてしまい、多分このインナーバレルを保持しているパーツかなんかに何か故障が起きたのかなと思って、ちょっと私もまだ原因分かってないんですけれども、ちょっと分解してですね中を見てみたいと思います。じゃあまずですね、通常分解できるところまでやっていきたいと思います。はい、通常分解は以上になります。あとですね、これ私カスタムでカバーつけてるので、これも外していきたいと思います。はい、ハンドガードのカバーが外れました。じゃあちょっとアウターバレルを取りたいと思います。はい、これでやっぱりこの通り外れちゃいますね。どこで固定してるかって、多分この中ですね。なんかあるんですかね。そう、ちょっとインナーバレル外してみますね。見えますかね。ここでなんかネジ跡がありますよね。ここでなんか固定してるんですね。ってことはこの部品ですかね。これちょっと外すにはこの両サイドのですね、これとこれですね、これをちょっと外してみたいと思います。はい、外しました。そうするとですね、はい、この通り部品が外れました。はい、で部品見てみると、ここにですね芋ネジがあるんですね。でこれが先ほどのこの部分ですかね。ちょっと合わせてみましょうか。こうですね。はい、これを通すと、こんな感じにはまるんですね。多分ここでですね固定してるんですけど、これがもうここまで出っ張ってますね。これは自然に緩んだんですかね。ちょっとここを固定してみたいと思います。はい、ネジへっこんだの分かりますかね。そうすると確かに動かなくなりますね。多分この芋ネジ1本でこのインナーバレルをこのパーツと固定してるんですね。なんでこれが緩んだためにインナーバレルが動いたというのが原因だと分かりました。パーツが壊れたんじゃなくてよかったですけれど、多分これで解決したと思います。なのでここ緩まないようにちょっとネジロック剤を入れて締めたいと思います。はい、一応固定をしました。はい、意外とこのネジですね緩むかもしれないので、たまに確認する方がいいかもしれませんね。はい、それではですね元に戻していきたいと思います。
はい、一応元に戻りました。はい、この通りですね。ボルトを引いてもですね、イナーバレルが出てくることはなくなりました。一応空打ちで実写テストしてみたいと思います。はい、じゃあ空打ちで動作確認してみたいと思います。一応ですね、動作の方は全く問題ないと思います。はい、以上でですね、インナーバレルがノズルと一緒に出てきてしまうという現象に対する修理は終わりたいと思います。今回修理というよりはですね、簡単な調整といった方がいいかもしれません。原因はですね、先ほどお見せした通り、小さな芋ネジのですね、緩みというのが原因でした。なのでパーツ等壊れてなくてちょっと安心しました。皆さんにですね、同様の現象が起きた場合にですね、この動画が役立てれば幸いです。はい、少し短いですけれども以上で終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。